もし赤ずきんの狼が人間思いの狼だったら。昔々、森の中に小さな狼がいました。この狼はまだ子供でしたが、一人ぼっちでした。なぜならお父さんとお母さんは、熊に食べられて死んでしまったからです。こんな森の中で一人ぼっちなんて、寂しいよ。熊が憎い。熊がお父さんとお母さんを食べたせいだ。と小さな狼は、毎日考えては、寂しくなっていました。そんなある日、小さな狼はいつものように餌を探していると、赤ずきんがよく似合う小さな女の子を見つけました。その女の子は足をけがしていた鹿に包帯を巻いてあげていました。さあ鹿さん、これで歩けるかな。お大事にね。そう言って、赤ずきんがよく似合う女の子は、笑顔でどこかへ歩いていきました。小さな狼は、生まれてからずっと、他の動物と出会っては、食べるために追いかけるか、食べられないように逃げるかのどっちかだったので、他の動物に優しくしているその女の子に、驚きました。そして、女の子が気になった小さな狼は、後をつけてみました。赤ずきんがよく似合うその女の子は、森から少し外れたお家に入っていきました。小さな狼が家を覗くと、そこには、怪我をした動物たちでいっぱいでした。そして女の子は、どの動物にも、優しい笑顔でお世話をしてあげているのでした。一人ぼっちで寂しかった小さな狼は、毎日毎日、女の子の住むお家に行っては、窓からその女の子の笑顔を見るのが日課になりました。あの女の子とお友達になりたいけど、でも僕は狼。怖がられちゃうに決まってる。そう思って小さな狼はいつもその女の子を眺めるばかりでした。月日は経ち、女の子は身長も伸びて少しお姉さんになりました。そして小さな狼はもう大きな大人の狼になっていました。昔よりも動物を捕まえるのは上手になりましたが、女の子の笑顔を見に行くのは変わっていませんでした。この女の子はとても優しい心を持っているんだ。俺は家族はいないけれど、この女の子が危険になった時には助けてあげるんだ。そう言っていつも陰で見守っていました。しかしある夏、森に全然雨が降らないという日が何日も続きました。そのせいで、いつも食べていた動物たちが全然いなくなってしまい、狼は腹ペコで今にも死んでしまいそうでした。お腹がペコペコでもう耐えられない。何か食べないと、何かは。そうして餌を探していたときに、森の中に家を見つけました。人間の家だ。人間がいるはず。やっと食べ物を見つけたぞ。狼は急いで家に行き、そこに住んでいたおばあさんをペロリと食べました。ごちそうさま。お腹いっぱいになったおかげで、死なずに済んだぞ。上機嫌の狼は、そのままおばあさんが寝ていたベッドで、ぐうぐう寝てしまいました。トントントン。誰かが戸を叩く音がして、狼は目を覚ましました。お、
どうやらまた人間が来たぞ。いいデザートだ。また食べちゃおう。そう考えた狼は、ベッドに潜り、おばあさんのふりをしました。おばあちゃん、こんにちは。よく来たね。お入り。狼はおばあちゃんの声真似をして、家に招き入れます。おばあちゃん、そんなに布団に潜っちゃって、具合が悪いの？あら、なんて大きなお耳。お前の声が聞こえるようにだよ。狼は返事をしました。あら、おばあちゃん、なんて大きなお目目。それはな、お前がよく見えるようにさ。そう言って狼は目を大きく開き、その人間を見ると、なんと小さい頃から見守っていたあの赤ずきんが似合う女の子でした。え、どういうこと？女の子は腰を抜かして泣きべそをかきながら慌てていました。逃げられそうもないその女の子は狼にとって良い餌でした。しかし狼自身もショックを隠しきれませんでした。俺はずっと守り続けていたこの女の子の大事な人を食べてしまったんだ。なんてことをしてしまったんだ。唖然としている狼を見て、女の子はすぐさま立ち上がり、逃げていきました。狼は家に一人残され、泣き続けました。誰かのご飯は、誰かの大事な家族なんだ。今まで、お父さんとお母さんを殺した熊を、憎いと思ってたけど、熊も生きるのに必死だったんだ。狼は一晩泣き続け、朝になり、泣き疲れて寝てしまいました。そこに漁師さんを連れたあの赤ずきんが似合う女の子がやってきました。この狼が私のおばあちゃんを食べたんです。漁師は大きなハサミを手に持ち、寝ている狼のお腹を切りました。すると中からおばあちゃんが生きたまま出てきました。おばあちゃん！女の子は泣いて喜びました。ああ、よく寝たな。本当、昨日は取り返しのつかないことをしてしまったな。でも、おかしいな。昨日あのおばあちゃんを食べたはずなのに、お腹が空いてるな。餌を探しに行くか。狼はそう言うと、いつものようにまた餌を探しに森を歩き始めました。しかしその日から狼はご飯を食べるときに決まって必ず手を合わせて、いただきますとごちそうさまを言い、命をいただくことに感謝をしてからご飯を食べるようになりました。おしまい。